白くまななみんチャンネル。皆さんこんにちは、白くまななみんです。いつも白くまななみんチャンネルをご覧いただき本当にありがとうございます。白くまななみんチャンネルを開設して早2ヶ月ちょっと、結構動画の数も溜まってまいりました。皆様からの嬉しいコメントがやる気につながっています。いつも本当にありがとうございます。今まで出してきた動画の中で、白くまななみん流文字の書き方という動画、皆さん見ていただけましたかね。こちらの動画が好評でした。そちらの動画ではひらがなしか取り扱わなかったんですが、コメントでカタカナやってほしい、数字も書いてほしい、英語も書いてほしいという意見を頂戴しました。なるほどと思いまして、本日は白くまななみん流カタカナ数字の書き方をやっていきたいと思います。ぜひ皆さんも紙とペンを用意して一緒に書いてみましょう。それではまず、本日文字を書くにあたって使用する画材の紹介です。こちらペンテルのサインペンです。よく小学校の時とか使った人も多いんじゃないでしょうか。お次がこちら、ななみんが愛用している、このここがプリプリプニプニしているアルファゲルと、芯が回転するクルトガのコラボ商品、ゲルトガのシャープペンシルです。私結構筆圧が濃い人なので、普通のシャーペンで同じ芯の向きで書いてると、どんどん芯がこう太くなっていっちゃうんですね。なんですが、クルトガを使うようになってからは、書くごとに芯がどんどん回っていってくれるので、どんどん線が太くなることもなく快適に書けるようになりました。一回お試しください。お次がこちら、家のプリンターに入っていたコピー用紙、ただの紙ですね。それではどんどん書いていきましょう。書き始める前にポイント覚えていますか？可愛い文字の書き方、最初の動画にポイントを2つ載せてありますので、そちらのポイント2点を踏まえて今回はやっていきたいと思います。実は私、大人になってからなかなかシャープペンシルを使う機会がないんですよね。大人になってからは iPad を使用したり鉛筆を使用する機会の方が多いので、少し不安ではありますが書いていきます。前回の動画では、アメンボ赤いなあいうえおなど発声練習を叫んでいましたが、今回は普通にお話をしながら進めていきます。実は私、習字を小学校1年生から6年生まで6年間習っていました。筆で書く毛筆と鉛筆で書く硬筆、どちらも習っていたので、もう私の書体はそれはそれは凛々しい書体でした。中学生の頃かな、友達とお手紙交換をする時があって、その時に、あ、友達の字なんて可愛いんだろう、私の字なんて凛々しいんだろうと衝撃を受けた記憶があります。そのあたりからななみんの書体大改革が始まりました。しかし、なかなか癖になった字は変わることはなく、うまく書ける日もあれば全然うまく書けない日もあって、これはどうしたもんかねーという日々でした。授業中ノートとかをね、綺麗に取ろうとすると逆に全然うまく取れなかったり、なかなかうまくいかないもんでした。それから高校生になったくらいかな、手帳をつけ始めるようになりました。その時に決めたのが、できるだけ毎日絵日記を書くというものでした。それのおかげか、徐々に自分の字が固まってきて現在に至るという感じです。たくさん話しすぎました。サインペンで書く数字始まってしまいました。シャーペンで書くカタカナたちは細かく解説していきたいと思います。お楽しみに。それではサインペンで書くカタカナ終了です。続きましては、シャープペンシルで書いていきたいと思います。文字を書いている動画は早送りはしていないので、私はいつもこんなスピードで書いているんだなということが伝われば幸いです。私がカタカナを書くときに気をつけていることは、カクッと曲がるところはしっかり曲がるということです。丸文字だからといって丸く角を曲げるのではなく、しっかりカクッと曲げてあげます。すべて同じような大きさになるように気をつけて書きます。そしてここで重大事件が発生です。何つねのになっていました。いつも動画を全部撮ってから編集を行っているのですが、本当に今小躍りをしている、たった今気づいたのでとてもびっくりしています。失礼しました。
解説を続けます。カタカナはひらがなに比べて結構カクカクしているので、縦長に書きすぎたり横長に書きすぎてしまうとちょっとバランスが崩れやすいのかなと思います。やはり大切なのは全て四角を意識しながら書くこと、常に正方形を意識しましょう。そして数字です。数字は少し縦長な四角をイメージしてその中に書くとバランスがよく見えると思いました。これで一旦全て書き終わりました。これは私からのメモです。カタカナを書くときは特に筆圧が強くなってる気がしました。この動画を見たあなたはぜひ肩の力を抜いて手も力を込めすぎずゆったり書けるように練習してみてください。カタカナで書いてみたらなんだかロボットっぽかったので、シロクマナナミンのロボットイラストを最後に書いてみました。今回の動画ではカタカナと数字を取り上げましたが、次回は英語をやってみたいなと思っています。それではお次はスクショタイム。ぜひカタカナの一覧スクショをして練習してみてください。サインペンのカタカナとシャーペンで書いたカタカナです。はい、ということで文字書き終わりました。完成はこのような感じです。カタカナ、数字ともに太いペンとシャーペン、どちらでも書いてみました。いかがでしたか？カタカナは結構カクカクしているので筆圧がちょっといつも以上に濃くなっちゃうなという感じでした。シャーペンはクルト側なのでこう書いてるとペン先がどんどん回転してくれるんですが、ペンの方がね回転はしないので太さを統一させるのがちょっと難しかったなという感じです。ぜひお友達のお誕生日カード交換ノート、何か参考になるところがありましたら幸いです。文字ってなんか自分の中であ可愛く書けたっていう風に思うとちょっとテンションが上がると思いますので、これから文字を書くのをどんどん楽しんでいってもらえたらなと思います。この動画を何度も見返しながら一緒に文字を書く練習をしていってくれたら嬉しいです。ということで、この動画が良いと思ったら高評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。コメントもどんどんお待ちしておりますので、ぜひお気軽に書いてください。あと白熊ななみん各種 SNS やってます。詳しくは概要欄をご覧ください。本日の動画は以上です。また次回の動画でお会いしましょう。それでは以上、白熊ななみんでした。さようなら。